悲しみの向こう、片柳宏。4月24日、信頼関係。言葉の響きは相手との間に結ばれた信頼関係の深さによって変わります。同じ言葉でも信頼関係の深さによって響き方は大きく違うのです。良いことを話そうと努力するより、まず相手との間に信頼関係を築くことから始めましょう。